はじめまして、七海まみです。カズくん、まみちゃん、まみちゃん、あ、カズくん、おかえり。カズくん、何気に別れて以来近くで見るとやっぱ超可愛いな。目もクリンとして髪もふわふわで。聞け、おい、なんでブロックしてんのって聞け。ああ、やっぱり下手ってる。マミちゃん大丈夫？カズくん、カズくん、どうしたの、カズくん。いや、ぼーっとして。参考書落ちてるよ。はい。あ、ありがとう。じゃあねー。あ、そう。うち近いから休んでったら。でもマミちゃん彼氏いるって。ごめん、あれ嘘。え、カズくんが可愛い彼女連れてきたから少し見え張っちゃった。カズくん、ほら、カズくんってあっちの経験ないからたまに目が怖い時があるっていうか。私もね、ちょっとデートに見に入ってっただけで椅子から立ち上がれないとか言い出す。俺と付き合ってください。いいよ、付き合おうか、うちら。一回キスしたら次のデートからお昼ニンニクでもお構いなしだし、毎回手繋いで来ようとするし、ご飯もやたら深夜までやってる居酒屋だし、やっぱカズくんも男の子なんだなーって。マミちゃん、その辺で。え、なんで。そうだよね、カズくん。はい、お待たせしました。私、バージンブリーズと生おかわりで。やっぱカズヤは呼ばない方がいいよな。なんでですか。え、カズくんも彼女さん連れてくればいいじゃないですか。海、明るカズくん。モミちゃん怒ってないのか。気にしないで、カズくん。マジエンジェル。ずっとおとなしくしてると思ったら急に怒鳴って、不思議ちゃん系。でも私、地雷多い子ちょっと苦手だな。少し絡みづらいっていうか、痛いっていうか。まあ、顔で選ぶのも悪くはないけど。カズくんももう大きいんだから、中身見ないと。カズくん大丈夫？あ、ごめん。思ってたより回って。え？あっ、私水持ってたんだ。カズくん、水着着替えて10分後ここに集合な。水着、マミちゃん。本当はまだマミちゃんのこと好きなんだ。人前で何言われても腹立たないし、話してくれるだけで嬉しくて、俺がこの手で一生幸せにするんだって本気で思ってた。でも水原のことを悪く言われるのはなんか違う気がする。あー、やばい、テンション上がってきた。ほらほら、海だよ、楽しもう。カズくん、もう怖え。ん、よかった、この前のこと謝りたかったんだ。ごめんね。
ズくん。どう？楽しんでる？カズくん？カズくん、カズくん。さっきなんて言おうとしたの？え？言ったよね。俺たち本当はって。あ、いや、あれは。ちょっと君、かわいいね。あ、ごめん、なんでもない。マミちゃん、ドレス落としちゃって。え、大丈夫？うん、高かったんだよ。多分まだこの辺に。おっとなんかドジっ子。え、女の子と付き合ったことないって、ごめんな。私もだよ。高校の時に二人と付き合ったけど、すぐに別れちゃったし、あんまり男の人得意じゃないんだ。マミちゃん、カズくん。マミちゃんもマミちゃんだ。カズチンバカだからさ、すぐ勘違いすんだよ。た相手に思わせぶりな態度とんのはやめてくんねえか。私そんなつもりじゃない。だからさ、下手同士一緒に行こう。俺が守る。俺がこの子を一生幸せにする。カズくん。ごめん、今のなし。忘れて。みんなの前では普通にね。あ、ブレスあった。今日は楽しかった。バイバイ、カズくん。カズくん。